皆さんこんにちは。ジャパニーズヨガハッピースートラの夏美です。今日は私の出産ストーリーを皆さんにシェアしたいと思います。私は今時珍しく自宅出産という自然分娩を選択しました。出産の形っていうのは多分それぞれに皆さんのこう理想というかがあると思うんですけれど、なかなかその自宅で出産するっていうのがそこまでポピュラーではないので、この動画を通して、興味がある方、それからそんな分娩方法があるんだということが伝わればいいなと思ってます。私は初めてのお産で、自然分娩、自宅出産というものを選択して、無事に第一子をこう産んだんですが、そこに行き着いたいきさつをお話ししていこうと思います。今からちょうどもう10年以上前なんですけれども、20代前半の時かな、私の親友がいて、親友の出産に立ち会うという経験をありがたいことにさせてもらいました。で、当時彼女の旦那様が自営業でお家にいなくてですね、私の方に時破水だったか陣痛だったかちょっと忘れちゃったんですけど、電話がかかってきて、どうしようっていう形でこう彼女からこう電話がかかってきたんですね。で、私もこう急いでタクシーを飛ばして彼女を迎えに行き、でそのまま病院に行って、生まれるまで本当に汗を拭いたり背中をさすったりっていうことを経て、こう出産っていうのを疑似体験させていただいたんですけれど、もう本当にあれはもう感動というか、あんなに生命の誕生が感動するものなんだって、本当にこう若かったですし思ったことがなくて、こうそれを体験した時にものすごい感動を、無条件で命の誕生ってこんなに感動してしまうんだっていうのを経験できました。で、まあその経緯というか、病院でこう出産するっていうのを疑似体験させてもらったので、ある種私としては病院で自分も産んだような気持ちになれたんですよね。で、その当時思ったことが、確かに日赤病院とかで綺麗な産婦人科だったんですけれど、ちょうどこうお産している私の親友がお産している両サイドもお産していて、結構声がこう聞こえてたんですよね。で、その右隣が外国の方ですね、韓国か多分中国の方なんですけれど、その知らないこうね、言葉でもう雄たけびを上げてたんですよ。ものすごい雄たけびを上げていて、でその時に私は、私は自宅で静かに子供を産みたいなって心に決めたという、それが今から約10年以上前の出来事でした。そんなこともあって、私が自然分娩、自宅出産っていうのを選択したっていう経緯があったり、他には、今もヨガもしていますし、普段の生活の中でどちらかというと病院とか薬にはこうなるべく頼らない生活っていうのを意識しています。お産っていうのは病気でもないし自然なことなので、私としてはできる限り自然に近い形で産みたいっていうのも切望してました。例えば病院の方に行ってしまうと、なかなかこう産が進まないと促進剤をね投与しなきゃいけないとか、入院したりっていうことも出てくるので、それはなんか私らしくはないかなっていう部分もありました。あとはそうですね、こんなこと言ったら変かもしれないんですけれど、こう犬とかね、猫ちゃんとか、もう馬も牛もこう教えられたわけじゃないのに出産してるじゃないですか。ということは自宅で産めないはずがないだろうみたいな感じで、私自身はなんかそういう自然な、ことをしたかったんですよね。でもう一つ、こう私はちょっと変わってるかもしれないんですけど、すごい自分の完全なる価値観なのであれなんですけど、思い切り痛がりたかった、
なんかそれを言うとちょっと語弊があるかな。要は出産っていう人生の大イベントを、なんか無痛分娩とかいろいろあるじゃないですか、そんな、 なんか痛みをなくしてなんてもったいないみたいな、味わい尽くしてやりたいみたいな気持ちだったんですよね。痛いならもう痛みを味わい尽くすっていうぐらいお産を経験したいって思いました。そういうこともあって自宅で出産、そして自然な形で、来るに任せてっていうんですかね、天に任せて、子供を産むっていう選択をしました。でその出産のまず産院というか助産師さんを、決めなくちゃいけないっていうのが一番最初の、ネックというかポイントで、東京都内は結構あるみたいなんですよね。なんですけど私はやはり初めての出産で、でなんかこう実家で産むっていうなんか選択肢しかその時一択でしたね。なんか自宅で産みたい、なんかこのなんでしょう、自然分娩を家族と共有したいみたいな、なんかちょっとうざいタイプですねなんか自分の体験を自分だけで終わらせるのもったいないみたいな感じで、ちょっとうざめな私はタイプなんですけれど、それがあったので自宅出産一択、で考えました。で私の場合は、北海道の石狩という地方なんですけれど、札幌に近いんですよね。なので、その付近でまず最初探しました。私の幼なじみというか北海道の幼い頃からのお友達が、自然分娩している子がいたので、彼女にこう紹介してもらって、で1、2件目ぐらいまで実は断られました。なんか里帰り出産っていうのが受け入れがなんか制限があるって1件目は言われて、2件目はやはり初めてのお産っていうことであったり、私の年齢がもうなんか高齢出産になるのかな、私35歳今なんか年を偽造しようとしたわけじゃないんですよ、忘れちゃってました、36だっけと思って一瞬考えたんですけど、まだ35でした。35歳で出産だったので、今なんかその35歳以降が高齢出産になるんですかね、そういうこともあってで、ちょっとこう受け入れられないっていうことを言われてしまって、もうどうしようって思った時に、なんか私はもう絶対これをするって決めたが、何が何でもするタイプなんですよ。もう絶対見つけてやるっていうなんかこう信念があって、それが自然とかなったんですかね。3件目にして受け入れていただけることになりました。そこからは本当にトントン拍子で、その助産師さんが決まれば、もう何でしょう、出産の準備っていうのはある程度はもうできてるので、あと打ち合わせなんかもありましたけれどね。で私はすごく運が良くて、すごくフィーリングの合う助産師さんに巡り会えて、でそこで出産できたんですけれど、私自身もそうですし、北海道の土地柄もあるのかな、うちの実家もそうですけど、すごいのんびりで、私ものんびりな性格なので、こう全然打ち合わせとかも1回して、で2回目に里帰りした時に軽く話して、でもまだ先だよねっていう感じで大して打ち合わせしなかったんですよね。でそんな中で破水、お洋服とかもですね。
慢しない、我慢しない、もう踏ん張って、踏ん張っていいですか。はい、赤ちゃんね、もうね、膝曲げる感じがいいかな。赤ちゃん、そうそうそう、そしたら頭が出てくる。ここにもう、触れるところにいます、赤ちゃんね。だからね、ふいって閉めちゃうとね、多分止まっちゃうからね。そう、卵くらい頭が見えてる。あ、黙っているのも見えてるんですけど、そうです、そうもう挟まったまんまなのでね、ちょっと辛い時間続きます。生まれてきちゃう、生まれてきちゃう。はあ、もう自分で取り上げる。ああ、よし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 。うん、よ。ごめん、見えてないでしょ。前の方に。ご自分で取り上げてもらう。はっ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 母、そう、強い強い、動かなくていい。まあ、しょうがないから、一旦前に行く。どうすれば、はい、そのまま、はーってしてください。はーってしてください。はー、はい、そう、綺麗な子ですよ、ピンクな、ピンクの、よいしょ、よいしょ、はーでいいよ。はー、両方の手を持ってる。はー、お尻、お尻下げる、下げる感じ。はい、前に行きます。はい、はい、はい、しゃがんでごらん、しゃがんでごらん、ほら、よし、55分、はい、ありがとう、ありがとうございます。しゃがん、あなたが下がってごらん、そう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 、あー、お疲れ様です。出た出た出た、ごめんごめん、手袋を外して、朝まで出してくれる、汚れるから。よし、すごい早かったね。近くに寄れますか。今はね、今まだもうちょっと胎盤をね、ちょっと触って、はい、やっぱり早いです。楽やまだね、何すら、え、そのまだついてる。あ、ついてる、なんでなんか、ちょっとこれ慣れないまだね。ちょっとバビちゃん、へそのもつけてみようよ。これちゃんとこう触ってくださる。胎盤じゃないよ、へその初めて見るからさ、見たことないんだけど、見たことあるマミちゃん。さっき見た。あ、そうだよね。ちょっとブンって繋がってるのを私はずっと見てた。これ、なんて触った？これ、うん？はい。ドキドキしてるでしょ。ドキドキしてる。まだ胎盤がお母さんについてるので、赤ちゃんと繋がって普通の呼吸できてます。だから赤ちゃん呼吸してなくても、あ、大丈夫。大丈夫。呼吸してるけど。してる、してる時間で。そう。
このアングルから撮ったら相当な感じだな、うん、初めて見る光景が、やばかったでしょ。全部撮っちゃったけど、もちろんもちろん、私も見てみたい、うん、おさんは大変だ、ね、ちょうどよくでも短いってうん、いやでもね、うん、短いんだけど、いやこれはお母さんいいです、ありがとうございます、はい、いつまで続くんだろうって思っちゃうよね。ラジオ始まってからすぐだったもん。あ、そうなんだ。私ね、なんか違う、こんな早い日に生まれるとは思ってなくて、ね、もっとのんきしてたんですけど、うんうん、だけど連絡してこの電話聞いた途端、あ、私間に合うかしらって、もうはっ、ちょっといいですか、はい、ここ触ってみてください、もう一回、はい、ギュッと押して、もう止まってるでしょ、うん、怖い、もう怖くない怖くない、さっきのドキドキ止まってるでしょ、あ、脈が止まってるでしょ、ああ、本当だ、ね、はい、胎盤が剥がれました、胎盤が剥がれたんだ、はい、え、それで、ね、分かるんですね、うん、すごい、違うね、一緒、ちょっと後ろしみるかもしれないけど、表側は切れてませんから、わ、すごい、なんか中側ね、薄いところが、そう、すごい、ああ傷か、あのそれこそ縫う傷じゃなかったらね、あの最初は少し辛いですけど、あれです、仕事に支障なく、あ、よかった、私なんかすごい嫌いだもん、ほんと、あ、すごい、よかった、あ静か、あ、こんな感じ、そう、胎盤で出なきゃダメだ、あとさん、あとさん、あとさん出ないとダメ、お尻つけ、息吐き出してみて、あーって言ってください、もうそこまで来てる、そうですからね、ご自分の呼吸でいいんで、あ、そう、あ、もっとか、はい、膣の入り口まで来たくらいです、はい、よし、ほどながら気持ちいいですね、はい、いますからね、表に出ちゃいます、ね、呼吸してるのでここをバッツンって切っても血は多分出てこないんですけど、はい、万が一漏れたら気になるからと、ここを止めます、ちょっと待って、それ持ってる、ここを止めます、これでね、はい、うんうんうん、そしてそのお母さん、すごい、いいですか、こういうくらい硬い、分かった、分かる、これがこのように硬いから、硬くて弾力があるから中にある血管が潰れないで赤ちゃん育ってくれるんです、すごいですね、今日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。インスタグラムもあります。ハッピーなつむで検索してみてください。